マリアマゴンザレスの裏社会ジャーニーです。本日はですね、浅草に来ております。浅草といえばこちら、ロック座です。まあ、ストリップの劇場として、有名ですよね。そちらの方に、今回は、まあ、社会科見学ということでお邪魔させていただきます。まあ、あのストリップの、仕組みとか舞台の、まあ、字幕それから構造どんな感じなのか、いろいろ、興味が尽きないのでそのあたりぜひ聞かせていただければと思います。じゃあよろしくお願いします。本日ですね、劇場の方を案内していただきます、宮部さんです。よろしくお願いします。お願いします。宮部さん、あのこちらのお立場としてはどういう立場になるんでしょうか。元、ロック座の踊り子だったんですけど、今は演出振り付けの方を担当させていただいております。まあ、あのロック座の偉い人ということで。いや、偉くはないと思って今回はあの一応あのロック座さんの全面協力ということで、普段だったら撮影も、カメラ持ち込みもいろいろ大変なんですけど、あの要は簡単には撮影できない場所なんですよ。そこに、堂々とこちら我々のカメラが入りまして、あちこちほっくり返してみようかなと思っております。あの宮部さん、こちらはどういう、こちらはみんながですね、お食事を取る場所ですね。あ、はい、よく見るとあれですね、あちこちにこうスケジュールとか、あ、そうですね、そういうのも貼ってある、いろいろ貼ってありますね。なんか仕事場のなんかに向かうなんかこう作戦会議室がすごいそうですね、まあ一応こんな感じで、あの、あ、はい、お客様から差し入れ、ああ差し入れとか、はい、はい、でここには注意書きみたいなのとか、ちょっと差し入れの桁がなんか箱なんですね。そうなんです。ちょっととかじゃないです。あの、お水とかは各自、はい、あの自分たちなんで、あのほら20日間ずつなので皆さん。あ、そっかそっか、そうなんですよね。あのストリップって20日間区切りなんです。あの、まあ、知らない人は、調べてください。浅草ロック座に関しては20日間です、はい、他の劇場は10日間です。あ、そっか、長いんですね。はい、そうです。あの小形式になってるのでちょっと長いですね、はい、へえ。なんかそういう決まりとかいろいろ書いてあったり、ね、タイムテーブルとか。そうですね。あ、ここはじゃあスタッフの人たちも結構出入りするんですか。そうですね、こういう仕事ことを。スタッフは入ります。あ、そうなんですね、はい、いや、なんかあちらの方にお弁当は19時までに確保してくださいとか決まり事が。毎日お弁当は出るのでへえ。そうなんですよ。いや、なんかいやいや、なんか稼働してる感がすごいあるなっていう。いや、すごいな。これからですね、劇場の心臓部とも言うべき照明室の方に入ろうと思います。じゃあ宮部さん、お願いします。はい、どうぞ。こちらです。おー、機材すげー。こちらの音響、音響、はいはいはい、ピンスポット、ピンスポット、はい、でこちらタピといって、これが、全ての心臓ですね。へー。こちらの膜とか、あとあのワゴン、あの前棒がですね、せり上がったりするのは一応ここで操作になります。あー、そうそうそう。いや、本当に心臓部なんですね、ここが。そうですね。でもこれちょっとここから見てみていいですか。ステージ、この角度から見ることないですから。これすごいな。通常踊り子さんはあのその膜の内側からこう出てきて踊る感じですよね。そうそう。ちょっとここからだとその袖が見えるんです。ああ、そうですね、ちょっとだけですけど。本当にだからそういうのもここじゃないと見れない景色なんですよね。だ、はい、ね、からそのちょっと下から見えないちょっとっていうのはやっぱこうくすぐるところがあります。職人魂がある感じっていうか。そうですね。いや、だってこれ全部ちゃんと組んでるんですよね。そうです。コンピューターシステムとか。なんか俺勝手に職人さんの感覚でやってるのかなと思ったら全然その毎回ちゃんとタイミングが合ってないと、はい、振りとかに支障が来ちゃうんですね。あ、うん、で大掛かりなセットとかも組んでる時もあるので、はい、ちゃんとタイミングとタイムちゃんと測ってやらないと、ちょっと事故につながってしまうと。一個だけ気になるんですけど、はい、なんでここに鏡が。あ、ここからだと、うん、こうやらないと真下が見えないんです。あ、そうなんだ。盆が見えないんですよ。あ、本当だ、見える見える、ここからだと、うん、ちょうど見える。そうです。これ映るかな、カメラに。こういう職人さんたち、細かい技術とかそういうの大好きなんです。すごいなと思って。まあ、じゃあちょっとまた、はい、舞台袖の方まで。はい、お願いします。
こちらが、トイレとシャワールームになってます、はい、ここはちょっとスルーでいきましょう。ここスルーで、はい、一応ここが、企画ルームみたいなちょっとしたあの面接だったりとか、基本事務所はなあの上なんですけど、でこっちの方はあの衣装を作るところになってて、はここが衣装制作ルームになってます。あーすごい、ちょっとあの混雑とはしてますけど、すごいすごい、衣装制作ルームです、ここは。じゃあ、はい、あの踊り子さんたちの衣装っていうのは、はい、みんなもうここで作ってるってこと？そうですね、あのあと7階にもあのちょっと事務所兼、うん、あの作業場があるんですけど、はい、ここは基本あの舞台に関わる あのすぐできるみたいな状態でいて、上の方はあの次の声のために作ったりとかっていう感じで、はい、そうなんですね、手分けしてやってます。あーもうデザインダフとかちゃんとあります。すごいすごい、あの正面のアルバムみたいなのあれなんだ、これ昔の、はい、あの音源です。音源、昔あのこうなんか巻いてる、はいはい、なんですかね、テープとかのこういう、こういうやつ、はい、こういうやつ、はい、カセットのカセットとかね、あのすげーでかい、こんなあの映写機、映写機じゃなくて、なんかリールみたい、リールのやつ、うん、分かる、なんか、はい、あれでちゃんとやってたんで、今はもう全部コンピューターでできるんですけど、はい、昔はそういうあのなんかちゃんとした音源のこうあったんですよ。でも全部保存しとくんですね。まあ使う時はないんですけどね、うん、いやでも63年12月30日までちゃんとある歴史ってやつですよね。そうですね、どうぞ。すいません、お邪魔します。ここがさらに靴じゃ入れない場所、靴じゃ入れない場所。おっと、これは映せない、ちょっとカメラダメですよ。はいはいはい、ダメですよ。ここはあのちょっとね、あの下着類もかけてあるし、衣装類もかけてあるところです。こっち側だから、あ、こっち大丈夫です、はい、衣装です、背中の方はちょっと下着類が欲しいあります、ダメです。ちょっとこれ取ってもらえます。あー、もしかしてこれでステージなんだ。はい、おお、あ、あ、完全に繋がってんだこれ。はい、まあ、ちょっと空気の入れ替えして、はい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 、普段はここは閉まってます。え、ここで踊り子さんはメイクはしません。ここはあのスタッフです。あ、スタッフ、はい、ははは。メイクはあくまでも楽屋と、あとさっきあの下着類があって見せられなかった場所があるんですけど、そこで軽くちょっと手直し的なことはしてますね。へえ、はい。で、あとはもう本当にここからっていうのが、ここから、はい、じゃあちょっと僕がどうぞオンステージします。はい、どうもどうも、イエイ、なんてね。いやこれすごいな、スポットライトテンション上がるわこれ。ああ、俺お客さんの顔って見えないのかなと思ったら、あの正直一番奥の端まで見えますね。これ全部こう見やすくなっててちょうどいいですよ。でこれがまあ稼働したりとかするんですけど、はい、ちょっと稼働とかもさせてみますか。はい、はい、お願いします。すいません、お願いします。ワゴンとかミラーボールとか回したいんですけど。おお、すげえ。テンション上がるなこれ。本当に鏡一枚一枚に貼ってありますよ。そうなんですよ。すごくない？ミラーボール。もう一パターンこういう形。ああ。ひねるんだ。はい。どうぞ。いきます。おお。動く動く。そういうことじゃないでしょ。そういうことじゃない、すみません、ちょっと暑かった。どうですか、感想は。いや、なんかね、あ、思ったよりこう
安定してるんですよ。どうぞ前棒に上がってください。回し上げお願いします。めったに、これは本当にメインクラスの子でもなかなか上がらないんですけど、その時の演出とかで、はい、回してあげていただいて、ちょっと体幹を。おお。これめったに本当にならない演出なんですけど。やべえ、すげえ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 これ。すごいでしょ。すごい。まだまだ先に上がるんでしょ、これ。もう一段階行きましょうか。はい。おお、高い高い高い。すごい。かなりの、これはちょっと高いな。ね、かなりのね、高さあるから、ちょっと怖いですよね。怖いです。ここはさすがにちょっと端とか行くと、ちょっと若干怖いですよ。え、下、なんもないのこれ。釣り上がってるだけです。下が見えないから分かんないんだよ。なんか動物みたいな。いやだってさ、見たことないもんこんなの。すごい。今3回ぐらい足運ばせてもらってるんですけど、1回も上がってない。本当ですか。あの本当に演出上のことでしか上げないんですけど、まあ、まあ大体がメインさんで、まあ本当にちょっと今回は これをやらないと盛り上がらないなみたいな時の演出のためにやるんですね。普段からもう誰でもあげるというやつではないので。すいません、ありがとうございます。すいません、じゃあ下げてあげて。ありがとうございます。こういうのも使うんですか。そうです、今回 の、ね、あのこれは一系オープニングで使ってるんです。へえ。多分踊り子さんが出てきて初めて完成するあの絵面になると思うので、ピンでこれだけ見ると何に使うのかちょっとわからないものが多いですね。あの絵はね、ゲートなんかはねまだねなんとなく想像つくんですけど、これとかはねちょっとこうフック船長、フック船長、ああ、あとはこのテディベアですね。僕もあのちょっとこう人類では最もテディベアに近いって言われてるんで、ちょっと他人の感じがしないし。おお、でもすごいよ。これって天井から何か吊るしたりする道具とかもあるんですか。ブランコとかって昔なんか。あ、そうですね、ありました。ありましたよね。ああいうのもここで。そうです。すげえ、何でもできるんだ。へえ。あ、これこれですね。はい。いろいろすごいな。いや、なんか正直僕なんだろう、演劇とかそういうのの舞台とかも本当にあの数えるほどしか行ったことないので、比較するのはあれなんですけど、なんだかこのストリップっていうものが女性の体を美しく見せるっていうのとか、その見てくる人たちがそういうのを楽しみにしてきてるっていうのは分かるんですけど、それ以上にそこに見えないけど演出する人だったりとか照明だったりとか舞台、それから舞台の設定、それから大道具とかいろんな人たちが入って初めて完成するんだなっていうのが、まあ踊り子さんいない状態で見て初めてよく分かるという、知識としてあったりとかそういうことをぼんやり考えててもやっぱ目の当たりにすることでそれがよく分かるっていうのが本当にこうその最たる例というか、ちょっとステージ見させていただきまして、そんなことを思いました。ここまでですね、いろんなロック座の裏側を見せていただいたんですが、この後ちょっと、まあ、実際こうさすがに踊り子さんが踊ってるところはカメラ撮れないんですけれども、それを見させていただいて、その上でまたちょっとどういうステージだったのかを皆さんにお伝えできればと思います。今ショーを見てまいりました。僕やっぱこれまで見てたストリップとはまた違うというか、軽くこうイメージを超えてきますね。今おまわりさんが猛ダッシュできましたけど、まあ師走なのかな、つまりこう年末の特殊別な感じ
もう少しあるらしいんですけど、でもそれにしてもやっぱショーがすごい、なんかもうなんだろうな、普通にね楽しめるんですよ。でエロいとか脱ぐとかそういうことじゃなくて、ショーとしても楽しくて、でショーで見てて、あーシックスターリーク踊ってるなーの後にご褒美的におっぱい見れちゃうから、もうすごくさらに上がるっていうか。ただねガチ勢のこうなんていうんですか、ファンの方とかの動きとかがやっぱすごい、あれも含めてすごい、もうテープ投げの中シュッとこう引っ張るってことがもうね完璧っすね、あれね。あのショーとしての完成度もめちゃめちゃ高いです。はっきり言って、おすすめです。これはもう本当に皆さん、あのぜひ、ストリップ、ロック座はですね、浅草以外にも ありますので、そのあたりにぜひ確認して、行ってみてください。どうもありがとうございました。浅草ロック座では現在通常入場料6000円のところを30歳以下のお客様に限り4000円に、値引きをしております。割引ですね、こちら身分証が必要になりますんで、受付で、提出していただければ、あの割引価格で見れますんで、ぜひ皆さん足をお運びください。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。